こんにちは。こんにちは。今回はいよいよ納車でございます。はい、まあ、1ヶ月前ぐらいにな、車を買いましたという動画を上げたんですが、はい、まあ、その時はまだ納車じゃなくて、そこからまあ整備とかな、やっていただくということで、まあ、あの時は現状の車ということでな、結構錆びてる状態とかそういうのを映しました。はい、でその前のな、購入した時の動画では3月末に納車って言ってたんですけど、ちょっとな車検とかいろいろ整備をしていただいてて、4月の中旬に納車になりました。はい、で新しい車の名前ももう決めてるので、それも動画の後半で発表したいと思います。はい、で実はですね、今日はもう納車当日ではなくて、ちょっと前に納車は終わりました。はい、本当はな、こう納車当日に動画を回したかったんですけど、ちょっと余裕がなくて、まあ、初めてのなマニュアル車の運転ということ で、で車もなちょっと大きいから、なかなかな撮影する心の余裕というかな、準備がなくて撮れませんでした。はい、オープニングとか撮っててんけどな。ちょっといざ走り出したら撮る余裕がなくて、ちょっと数日検事に運転の練習をしていただいて、その後の動画になります。はい、では納車になった車をご紹介します。はい、ということで改めて私たちが買ったダイナアーバンサポーターです。はい、こちらです。まあ、1回の動画では紹介したんですが、出したけどだいぶ綺麗にしてもらいました、その時は結構なサビが目立ってたんですけど、ちょっと細かくな見ていきたいと思います。はい、ダイナアーバンサポーターは宅配バンと言われるタイプの車です、だからまあ乗用車で乗ってる人あんまり多分おらんくて、大体キッチンカーとかになってるのが多いと思う、まあ、それをな僕たちはキャンピングカーにしたくて、これを買いました、この辺とかもな、そうそう前のな錆びてたんやけど、例えばこの前のここの白い部分とかな、錆びてたんですが、これは上からな白くペイントしていただいて消えました。はい、はい、でなんかこのここなんていうん、バンパー、バンパーもなんかちょっと歪んでたけど、そういう細かいところも直してもらってます。ちなみにナンバーはカリーゴと同じで168です。はい、168にしました。お揃いカリーゴと全体的に綺麗になってて、なんかアンテナとかもさなかったんな、なかった。ここ上ちぎれてなんかよくわからない開いてる状態やったんやけど取り付けてくださいました。はい、あとなんとフロントガラスも変わってます、な交換になって、なんかちょっと傷入ってたみたいな。そう、トヨタにな、車検に出してもらったんですけど、傷が入ってたらしいので新しいものに変えてもらってます。で横から見ると、まあ、こんな感じで、まあ、だいぶな錆はほんまによくわからんくなってる、もう目立たんくなってます。そう、パッと見ただけじゃもうわからんぐらい綺麗にしてもらいました、このタイヤとかもホイールとかすごい錆びてたんですけど、めっちゃ綺麗になってんな。多分前の動画と見比べたら全然違うようになってると思う、綺麗ですね。でこのボディのとこもな結構磨いていただいたみたいで、そう結構ツヤツヤになってるの、ツルツル。まあ、これ納車当日じゃないんで、はい、洗車直後じゃなくてちょっと汚れてるかもしれない、多少汚れてるけど、でも綺麗ほんまに。でこの車はここになガソリンタンクがあって、まあ、ディーゼルなんで軽油なんですけど59リッターぐらい入るらしいです。燃費はあんまり良くないらしいんやけど、後ろもこれも塗ってもらいました、サビサビだったんで、こうなステップのところ、まあ、ちょっと汚れてますけど黒く塗ってもらって、めっちゃ錆びてたもんな、下回りもな、だいぶ塗ってもらったりとか、必要なところはあの溶接までしていただいて、そう綺麗になりました。な下回りちょっと映されへんねんけどな、すごい綺麗にほんまになってる。サビも取っていただいて、でちょっとフレームとかな弱ってたとこはもう溶接でこう補強してもらって、すごいことになってんな。できるだけ長く乗れるようにということで整備していただきました。サビ止めの塗料とかもな塗っていただいて、めっちゃ綺麗になってた。ちょっと分かりにくいかもしれないんですけど、この下とかも全部サビ止めの塗装、めっちゃいいやつ。そうそう、これまあ黒くななってるんですけど、北海道な雪があるんで錆びやすいということで、いい錆止めの塗料を塗ってもらいました。はい、どうですか皆さん。まあ高さは2m60ぐらいっけ。めっちゃでかくない？めっちゃでかい。ちょっとこんな感じ。もうほんまでも見違えるぐらい綺麗になりました。はい、嬉しいです。なあ、まあ、ところどころなやっぱ細かく見ると
まあ、錆びてる部分とかあるんですけど、うんうん、まあ、それはもう古い車やしな、そうしょうがないかなと思って、まあ、それもアジアということで乗っていきたいと思います、はい、この車の左側に なんかドアみたいなのがあって、はい、ここ開けるとバッテリーが入ってます、はい、これも新しいのに変えてもらってます、うん、なんかこんな感じやねんなむき出しのでタイヤも後ろはこうダブルタイヤになってるから、うん、もうトラックっていう感じ、そうやな、6本全部でタイヤがついております。なこれはもう夏タイヤ履いてて、もともとはスタッドレスでした。このタイヤもつけてくださって、はい、かわいいですね、かわいい、ちょっとカリーゴンに似てますね、そうそう丸めやしなでもめっちゃ綺麗になってるからほんまに、どうですか車、最高です、なあかわいい、かわいい、でまあ数日ちょっともう慣らしでな運転してるんですけど結構でかいでかい実際ちょっとケンジ運転してみる、そうやな、では実際乗ってみたいと思います両側スライドドアです結構重厚感のある扉、助手席はちょっと補助シートみたいな感じですが、折りたためんねんけどな、うん、まあ、前回の動画で映したけど折りたためます、ではエンジンをかけます、はい、この車のためにマニュアルの免許を取りました、はいまあ1ヶ月前ぐらい取ってな、うん、ちょっとまあ慣らしが必要だったんですけどだいぶ慣れたんで、おお、トラックのようなはい、すごい窓がでかくて、そうやね、景色がめっちゃ見えます、ああちょっとこの辺を運転してみる、そうやな、では運転させていただきます、はい、数日の練習の成果結構慣れるまでな大変やったの、なんかやっぱ、おお、どうですか、なんかバスみたいな感じ、ね、うん、ちょっとぐるっと回るか、うん、カリー号とは全然違うどう乗り心地は、うん、結構安定してる、目線が高いな、うんうん、ちょっと外からも撮ってみます、おお走ってる走ってる姿はこんな感じです、見た目はキャンピングカーみたいな感じ2周目行ったケンジはこの車が走っている姿を見ることができません、私がマニュアル免許を持っていないからです、かわいい、運転も手慣れたものですあらためて中もなちょっと紹介します、席はこんな感じ、うん、運転席は結構立派な、そうそうそう、厚みめっちゃ厚くない厚みある、厚みのあるシートなんですが、その反面助手席はなんか補助席補助席でもまあこれもメリットがあって、そうそう畳めんねんな、そうこういう風に簡単に畳めます、はい、だからこう乗り降りしやすいと、うん、まあ、これで後ろにもなすぐ行けるし、まあ、運転席もなこっちから行ってもいいかもしれない、うん、こんな感じです、まあ、中はな変わってない、中はうんほぼ手をつけてもらってないので、自分たちでこれは DIY していこうと思います、だから中とかもな結構何もしてないんで、うん、こういうマットのとことか、うんうん、なんかボロボロになってたり、あとまあ天井とかな、こう鉄板の部分はまあサビがあったりするんですけど、うん、この辺もな、まあ、多少はしょうがないと思って乗ろうと思いますが、うん、はい、まあまあ DIY とかでな綺麗にできたらいいなと思います、はい、DIY したら見れなくなるからちょっと現状も見せておくと、うん、なんかすごい配線、電気の配線とかもむき出しの状態です、な電池ここなんかもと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 はこういう前と同じシートがあったんやと思うけど、ああそうやな、これなんかスピーカーを多分前の方がつけてて後付けしたんかな、そのために切ったんかな、そうそう、だからなんか天井ここで止まってるな、うん、上の
シートが、はい、一応この電気これは生きてました。なんか2つなあんねんけどめっちゃ暗かった。めっちゃ暗いけど一応つきました。生きてます。窓がないねんな。そうそう、窓はちょっと欲しいなと思ってます、うん、で後ろはなあの片側だけ窓になってて、うん、片側は鉄板状態です、はい、まあ後ろは多分窓あったら寒いからこっちはもうこのまま行くかもしれん。そうやな。これなんなんやろ。これなんやろな。郵便受け。なんか謎の郵便受けみたいなドアがついて、でもここネジ止まってて開かへんねん。ほんまや。誰かご存知の方いたら教えてください。僕たちはこの車のことあんまり知らない。そうやねん。なんかちょっとこういう車が初めてなんもあるけど、ちょっとなんかいろいろ分からんことが多いねんな、まあ、トラックやからな。でもこれなあの普通の乗用車と違ってこう中からも開けれるようになる。あ、そう、もともとなこうハンドルがついてて、うん、中からもう外へ行けます。そうそう、ドアみたいな感じやな、うん、ほんまに。やっぱウォークスルーバンっていう形でな、うん、こう立って作業できるように、まあ宅配とかなそういうのに使われる車やから、はい、中からも開けれるし後ろにも鍵がついてます。はい。これ運転席の足元なんですけど、このマットの下とかな、うん、これ外したこの先とかこの辺とか結構なんか錆びてたみたいで、ちょっと穴開いてるっぽい感じやってんけど、うんうん、全部こういうのもな溶接と、まあ、新しい鉄板とか入れてくださって塞いでると、はい、こういうのが何箇所もある。めっちゃやってくれたみたいで。そうなんです。そうそうそう、下回りの多分タイヤ周りとか、うん、例えばなんかこの内側のとことかも結構錆びてな穴開いたりしてたらしいんですけど塞いでもらってます。はい。ちょっと下回りはな自分たちで見られへんねんけど、うん、めちゃくちゃ綺麗にしてくれてる、うん、はい、すごいありがたいです。でこの子は実はカリー号と同い年です。そうやな、同級生、年式で言うと同い年。まさかの、はい、全然大きさ違うけど。せっかくなんでボンネット開けてみようか、はい。この車前がすごい狭くてカリー号みたいな感じ。おー、よいしょ。おー、でも、まあ、前回の動画でボンネットまで開けへんかったんけど、うん、結構なもう錆びててんな実は。そう、中とかすごい錆びてたんですけど、もうすごい綺麗にしてくださって、うん、で赤錆が目立ってたんやけど、はい、なんかそれを黒錆に変えるやつとかやってくださったり、まあ、塗料なやってくださったりしてすごい綺麗になってます。はい、まあ、ちょっとこの辺あまり僕たちは分からないんですけど。そうそうそう、詳しくないんですけど。でも見た目がもうすごい綺麗になって。そうやな、めちゃめちゃ良くなった、うん、てかこんな、なここむき出しなん面白いな。空洞。エンジンはこの奥かな、うん、なんかあの運転席と助手席の間にな、はい、ボックスみたいなのがあって、そこにエンジンがあるみたいな。エンジンはこれやな、うん、この横にある、はい、箱状のもの。ここしかも開けれんねんな、こうやって簡単に。こんな感じで、ここにエンジンが入ってる。さっき動かしたらあったかい、あったかい。こんな感じで見えます。すごい、すごい面白いよな。この運転席周りもな、はい、簡単に紹介したい、うん、あんまりボタンとかはなくすごいシンプルです。シンプルです。でも一応この CD 聴けるんかなこれ、うん、あのアンテナつけてもらったからラジオも聴けます。エアコンはついた、ついた、ついた、ちゃんと良好でした。運転席周りはこんな感じで、あんまなんかボタンとか、ボタンはないな、ね、ここに2つスイッチがあるんですけどこれはライトやった、うんうん、特にねボタンとかは少ないシンプルな作りです。はい、運転席から撮るとこんな感じです。はい、これ空っぽやからな。何にもないけど広いです。はい、天井も高いからな、うん、立てるもんな、うん、だから助手席結構な簡素な作りなんやけど、うん、空間的には広いからそう騙しちゃう、うん、私もな助手席乗って何回かこう運転してもらったんですけど、うんうん、まあ、思ったよりは全然平気、うんうん、まあ多少揺れるけどな、うん、まあまあカリー号の方がな揺れるかもしれない、うん、カリー号の方が揺れた。それでは車屋さんを出発します。はい、社長が映ってるわ。そう。いきます。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。社長さん。これを運転して帰ります。すごい。ほんまに窓でか。なあ、トラック。トラックです。まあ音もまあまあ。走行中は多少はするけど、うん、
でも振動とかはそんなせえへんよな。そうやな、カリーゴの方が振動してたし、うるさいな、うるさいけど、うん、思ってたよりは気にならんって感じ。まあカリーゴで慣れてるからやと思うけどな。後ろは空っぽです。間にすごい隙間がな、ここにもう一席つけれそうな感覚ぐらいある。目線が結構高いで、でも、うん、多分あの路線バスぐらいあるわ。ケンジの方がちょっと座席高いな。高いな、うん、全面窓って感じ。後ろ窓ないけど前だけはめっちゃ開けてるな。すごい視界良好です。ということで無事に納車されました。はい、新しい私たちの車です。うん、まあ、運転もな数日間してきて、まあ、ちょっとずつは慣れてきました、うん、はい、結構なやっぱ車の大きさが大きいからもうトラックみたいな感じで、うんうん、ちょっと慣れはな必要かなと思うんですけど、まあ、毎日のような運転して慣れていきたいなと思います。はい、で改めてなこの車のことをちょっと紹介したいと思うんですけど、うん、まあ、車種はダイナアーバンサポーターという車です。はい、で年式が平成14年の3月、うん、だからもう20年以上前か、そうやな、うん、になるんかな、うん、の車 でカリー号がですね平成13年の10月の車やから、うん、まあ、同年代同学年同級生になるな、同級生同い年になります。はい、もうカリー号のがちょっと先輩やな。そうやな、ちょっとだけやけど、でも学年で言ったら一緒やからまさかの、はい、それなあんまり気にしてなくて、うん、買ってから気づいたんですけど、うんうん、後でな見てから気づきました。そうそうそう、まさかの一緒でした。はい、で四駆の、まあ、ディーゼル車ということです。うん、まあ、四駆にしたのはやっぱり北海道やからな、うん、雪道も走るということで四駆を選びました。はい、そうするとまあマニュアル車しかなくて、そうやんな。で僕はもともとオートマ限定の免許しか持ってなかったんですけど、うん、まあ、この車に乗るためにマニュアルの免許を取りに行きました。はい、なんか肉の方はオートマもあんねんな。そうそうそう。まあでも四駆が良かったからな、うん、もうせっかくやからということで免許も取りました。はい、で見てわかる通りな、あの貨物車です。うん、だから2名乗車で補助シートみたいな、そうそう、運転席ともう補助席みたいな感じの2名乗車、うん、で最大積載量は1250キロ、1トン超えです。めっちゃ詰めるな。カリー号が実は100キロやってんな。100キロやな、うん、そう、ちょっと構造変更という形で貨物登録に変えたから、うんうん、カリー号は100キロまでしか詰めなかったんですけど、うん、これはもう好きなだけ詰めるね、はい、12倍です力持ちです、はい、まあ、そんな感じの車両のなスペックなんですが、この車はいくらで買ったのかっていうのと、うん、まあ、皆さんあの気になってるであろう、気になってるかもしれない名前、うん、もう決めてありますので、はい、発表したいと思います、うん、まずこの車の購入価格なんですが、はい、150万円です。はい、うん、150万円で購入しました、はい、まあ、これは車両本体価格っていう形なので、うん、それとは別にこの納車にかかったお金とかな、うんうん、その整備費とか、まあ、そうそう、車検代とかあるからな、うん、150万円からもうちょっとかかってはいるんですが、うん、まあ、車両自体は150万円で購入しました。はい、結構この車は新車で250万とかやっけ、当時な、多分発売当時それぐらいの値段だったんですけど、中古でも全然値が落ちてなくて、そうそうそう、だいたいあのカーセンサーとかな、うんうん、他の中古車ショップの情報とか見ても250万前後、そうじゃん、まあ、高い車ほんま400万円とかします、ね、そうやな、キャンピングカー仕様になってたりキッチンカー仕様になってるやつはもう300万超えてたり、うんうん、そうそうそう、そんな感じなんですけど、まあ、その中ではかなり安い方で手に入れることができました。このほんまアーバンサポーターの車種としては安い方だと思います。そうやな、しかもミッションやし、うん、ミッションの4駆やからな、うん、安い方だと思います、はい、まあ、ここからなもちろんあの DIY とかキャンピングカーにしていきたいからな、うん、お金はかかってくると思うんですが、まあ、車両本体自体はすごく低くな、うん、抑えられたと思ってます。はい、では、はい、ようやくお待たせしました。お待たせしました、名前を発表します。あの前回挙げた動画にもな、うん、皆さんいろいろ名前の候補というか、そうやな、予想をしていただいて、そうそうそう、もう一個の K 番がカリー号やから、うん、ライス号とかな、うん、まあ、この車白いからなライス号とか南号とか、南号とかシチュー号とかあったあった、まあ、いろいろな、はい、あの予想しておっしゃってくださってたんですが、もともと僕たちはもうだいぶ前からこの車の名前決めてて、うん、もう買う前ぐらいちゃう、買う前というかこの車、うん、アーバンサポーターという車を知った時点で決めてたと、うん、そうやな、もうこの車買ったとしたらこの名前やっていうのを決めてました、うん、はい、まあ、前々から決まってたんですけど、うん、皆さんの予想の中には当たりはなかったなかったそれでは発表します、うん、はい、ドゥルーダン、せーの、デッカリー号です。
でっかいカリー号、略してでっかリー号です。めちゃくちゃ単純な名前なんですが、うん、まあ覚えやすいしな、うん、あの愛着も湧きやすいから、はい、でまあカリー号というな、やっぱ愛車すごい気に入ってるし、うん、まあ、そことやっぱ関連付けたいっていうのがあって、もうこの車を見つけた時からもうまさにな、もうでっかいカリー号、うん、もう丸めやし、雰囲気も似てるし、そうそう、なんか丸みを帯びたフォルムというか、まあ、カリー号にすごい近しいものを感じて、でっかいから、うん、でっかリー号やんみたいな。まだあの色白いんですけど、うんうん、でっかリー号です。はい、まあ、これからな塗装とかもちょっとしていきたいと思ってるから、うん、もうちょっとでっかリー号要素は出てくると思うんですけど、はい、それも楽しみにしていただけたらと思います、うん、はい、だから軽バンのカリー号とこの大きななアーバンサポーターでっかリー号と2台でやっていきます。はい、カリーとでっかリーです。はい、よろしくお願いします。お願いします。でまあ、今後のこの車の予定というかな使い道なんですけど、うん、まあ、前々から言った通りキャンピングカーにしていきたいと思っております。はい、で今この車は貨物登録なんですけど、うん、まあ、ゆくゆくはなキャンピングカー仕様にしてキャンピングカー登録っていうのを目指したいと思ってます。はい、でまあちょっといろいろキャンピングカー登録するにあたってなんか難しいことがな、うんうんうん、こう規定とかが結構あって自分たちだけでは難しいので、うん、まあ、ちょっとなビルダーさんとかの力を借りながらやりたいなとはなんとなく思ってるんですけど、はい、まあ、できるところは自分たちで DIY していこうと思います、うん、まあ、だからなそんなすぐにもうキャンピングカーにしたいっていうわけではなくて、うん、まあ、時間もかかるやろうからなゆっくり準備しながら進めていくという感じです。はい、だから最初はなあの本当に何もない状態、うんうん、このバンの状態も楽しみたいと思ってるから、うん、まあ、ここにな椅子とかテーブル並べてそれで車中泊したりとかそういう使い方もしていきたいと思ってます。はい、まあ、だんだんなちょっと進化していく様子も合わせて楽しんでもらえたらなと思ってます、うん、はい、でもちろんカリー号もな、うん、あの今後も登場する予定です。はい、今ちょっとまた調子が悪くてな、うん、あの再入院する予定なんで、はい、ちょっと今回はなあの登場しなかったんですけど、うん、まあ、いつかなあのそうカリー号も横に並べて、まあ、そしたらな大きさもちょっと分かるかなと思うし、うんうん、まあ、兄弟というかそうやな、まあ、家族の対面の時間もな作りたいと思ってます。はい、もう2台並べてなキャンプとかしたいよな。そうそうそう、カリー号寝室でっかいリー号リビングみたいなそんな使い方もしたいし、はい、贅沢に1回そういうキャンプもしてみたいなと考えてます。はい、ということで新しく仲間入りしたでっかいリー号もどうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。